お疲れ様です、今池袋の駅前の、芸術劇場、そこの広場にいます。ここはね、保育園の時の思い出の地で、ここね、昔公園だったんですよ。前あのエピソードトークでも話したと思うんですけど、でこのカフェも前はなかったんですよね。俺がだから昭和50年代にあったところで、懐かしいですね。今はこんな感じです。池袋も変わっちゃいました。なんか思い出が全然ないですね。そう、ここがね、代々木公園みたいな感じの、あの大きな公園だったんですよね、ここら辺が。今じゃ全然変わっちゃいました。今なんこんなのもあるんだ。では仕事に戻ります。